こんにちは。ご訪問ありがとうございます。猫族です。2023年9月、深夜の東武鉄道大袋駅では、軌道モーターカーがレール運搬車と遠隔制御車を率いて春日部方面へレール運搬を行っていました。車両は軌道モーターカー2515、レール運搬車 NRT-04、 遠隔制御車07です。個人的に横取り装置を通過する際の車両やレールのきしみ、摩擦の音が好きなのですが、レールを積んでいるとひときわ迫力があります。暗い背景とは対照的に、にぎやかな音もお楽しみいただけたら嬉しいです。それではまた次の動画でもぜひお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。